んにちは、マッコイです。本日はですね、こちらの、トリモというブランドの焚き火台ですね。ウッドストーブとも言ったりするんですけど、これが高さが22センチですね。22センチで、Amazon さんで2380円で売ってます。すごく安いんで、これ使えるかなという感じで購入戸惑う方、いらっしゃると思うんですけど、これ実際使ってみたらものすごく使えます。丈夫です。こちらの方をちょっと動画の方で紹介しますので、見てください。ではどうぞ。こちらのストーブ、小型ストーブでですね、焚き火台っていうんですかね、これでこの松ぼっくりたくさん拾いましたので、これでカップ麺作ってみようと思います。松ぼっくり何個でカップ麺ができるのかちょっと実験してみます。2個、3個、4個、5個、6個、7個。では点火します。1分30秒。表面にブツブツが出てきました。はい、2分30秒お湯が沸きました。まだ燃えてますね。松ぼっくり7個もあれば、カップ麺はお湯は沸きますね。お湯を入れます。